どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのちっちゃくて薄いGラボの薄レレウクレレガズモデルと、はい、初めてウクレレコンサートモデル、この2本を使いましていろいろな曲に挑戦していきましょう。ちょっとその前に2個お知らせさせてください。はい、ガズレレ2年ぶりのイベント全国ツアーに出ます。はい、日程行ってきます。8月18日仙台、9月の2日名古屋、9月の9日は吉祥寺だったんですけど、ありがとうございます。チケット東京完売になりました。ありがとうございます。なのでちょっとね、そこはもうあれなんですけど、他の場所ちょっと検討をご検討ください。その続き10月21日大阪梅田、11月2日横浜ということになっております。ぜひ皆さんここで会いましょう。見に来てください。遊びに来てください。はい、詳細はこのリンクか概要欄に貼っておきます。はい、お知らせその2でございます。いつも使ってるこの G ラボのウクレレたち、はい、わがままウクレレ、ガズモデル、初めてウクレレ、いろいろあるんですけど、このね G ラボウクレレチームのですね、ポップアップショップがですね、今週末7月の16、17、横浜の大桟橋というところで、開かれるウクレレピクニックというイベントでブース出展が決まっております。試し弾きやいろいろちょっと試したりね、いろいろ聞いたりすることができるということで、ご購入もいただきますということで、はい、この辺のことは概要欄に貼っておきますので、ね、ぜひ皆さん、横浜の方に来てウクレレ触ってみてください。さあ本日もレッスン動画公開していこうと思うんですけど、いや夏真っ盛りでございますけども、やっぱり夏といえばねチューブでございます。それでこのね、今日やりたい曲はチューブの前田さんが、YouTube でもね、ライブのところの MC でもう何があろうとこの曲は歌い続けていきたい曲だというふうに公言している、もう名曲中の名曲。はい、こちらドン、チューブのガラスのメモリーズ。これはですね、なかなかもう目が覚めるようなもうね、一曲でございます。はい、このウクレレで取り組んでいきましょう。いつものように2バージョン、最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしているガズレレ流超シンプル簡単バージョンをゆっくりやります。後半のかっこいいバージョンはですね、やっぱりリズムですね。もうチューブというとやっぱりどうしたって16ビートのファンキーリズムなんですよ。あれをまたちょっと応用して、またねこの曲がもう内容濃いですから、歌もねなかなかもう深いですよ。はい、じっくり時間かけて取り組んでいきましょう。汗だくで夏ですからね。はい、さあ皆さん音楽始めましょう。音楽ってですね、聞くのも最高ですけどやる方がもっと最高なんです。今まで音楽やってみたいなと思ったけどなかなかチャンスがなくてという方や、挑戦したことあるんだけどもう挫折しましたみたいな方、あっという間にできるようになるのがこの今ご覧いただいているガズレレのウクレレの、方法なんでございます。もうちょっとしたらですね、ここにねリンクを貼ります。やってみたいなと思われた方ぜひここに行ってみてね、やってみてもらいたいんですけど、このリンク先はですねこうリストになってまして、上から順番に動画見てウクレレ触ってるだけでどんどん演奏できるよということなんですけど、これがものすごい勢いでもう皆さんにシェアされておりまして、もう何十万人の人がウクレレで音楽スタートしてます。皆さん、ね、すぐできますからね。それではここのリンク行ってらっしゃい、クリック。いってらっしゃい。そこには今までガズが取りためた曲もう1800曲以上、課題曲もあります。皆さんの好きな曲もきっとあると思いますよ。いっぱいあるんで、もしねこんな感じで調べてみてもらうの最初いいかもしれないです。やってみたいなと思う曲名とスペースガズレレと言って YouTube で検索する、これがねいいかと思います。さあそれではやってまいりましょう。ガラスのメモリーズ、チューブ、ガズレレのシンプル簡単バージョンの方からゆっくりとやってみます。 1,2,3,4 デゲデンデゲデンデゲデン、昔見た空照りつける太陽、心にもぶつむ輝いた季節、今となりゃ思い出して焦がれて、あなたに一途だったあの頃、二度とは解けないの、ねじれた純情を見つめているだけで、この胸いつも震えていた。今でも
ているだけで、この胸いつも震えていた。今でも好きのキラキラガラスのメモリーズ、もう一度あなたがきつく抱きしめてくれたなら、枯れてた涙キラキラ溢れてくでしょう。ガラスの YouTube のガラスのメモリーズガズレレリーシンプル簡単バージョンやって決めました。この曲はですね、歌ってみると分かりますね、ものすごいね難しいんですけどね、気持ちがいい曲なんですよ。 YouTube の前田さんがそのおっしゃる理由が分かりますね。何があろうとこの曲だけはずっと一生歌い続けていきたいというふうに公言されているっていうのはよく分かります。深い深いですよ本当に。これね、やってみるとこの奥深さが分かる、難しいですよね、歌のタイミングとかメロディーとか。はい、でもやっぱりハマる名曲中の名曲、じっくり取り組んでいきましょう。で、今聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレオリジナルのショートカットアレンジバージョンです。主に2番のパートをですね、ショートカットバージョンにさせていただいてるんですけど、主な要素は今のガズレレバージョンで全部踏まえておりますので、まずガズレレバージョン練習してもらって慣れてきたら、1番のコードを書いてもらって、2番の歌詞を書き加えて、オリジナルのフルコーラスバージョンの楽譜を作っていただければできると思いますので、ね、それもぜひ取り組んでいただきたいんですけど、まずは今のガズレレ簡単練習バージョンをちょっと極めていきましょう。ガズレレの動画には歌詞とコードが出てますから、それを見ながらウクレレで練習開始してもらって、1個目のゴール設定としては、まずガズレレの簡単バージョンと一緒に合わせて歌って演奏できたらもうすごいと思いますよ。はい、そこまでできた方おめでとうございます。そしたら次のステップどんどん行きましょう。次のステップは一体何かというと、今度はガズレレ YouTube を一切見ずに、皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初からですね、歌詞とコードを全部丸暗記するっていうのはなかなか難しいと思います。最初は、楽譜を見てですね、何回も何回も練習していくうちに自分の中で落とし込んでいって覚えちゃって、いずれは真夏の太陽の下でこの歌を熱唱する、こういう感じでできるといいと思うんですけど、でもやっぱ最初はね、やっぱり楽譜練習から入っていきましょう。でも楽譜ってどこにあるんだろうってことだと思うんですけど、安心してください。今のね、このガラスのメモリーズはこのガズのね、手書きのノート、はい、もう32冊目ですけどね、このノートを見ながら、はい、こんなふうに書き出して、ガズは今これを見ながら演奏していったんですね。もうちょっとしたらカメラにこんなふうに大きく写して、みんなもこんなふうに書いてみたらいいじゃんってシェアしようと思うんですけど、今とっても便利なサービス、これが始まってます。ガズクラブ。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げたチューブのガラスのメモリーズを含む、今までガズが手書きで書きまくってきた、もう膨大な数のノートストックの中から、皆さんがやってみたいな面白そうだなという曲をですね、毎月5曲お選びいただいて、すぐにお手元にダウンロードしていただいて、練習に入っていけるんですけど、この楽譜は当然ながら全部ガズレレ YouTube の練習動画に、もうレッスン動画に紐づいているやつですからね、これどんどん音楽始めていきましょう。そしてこのガズクラブはですね、楽譜のダウンロード5曲だけじゃなくて、はい、いろんなコンテンツをやっています。毎月2回行われている、全世界中から参加があるガズクラブメンバー限定のオンラインライブセッション大会、ガズオン、これ毎月2回めちゃくちゃ盛り上がってます。ぜひ皆さんガズクラブ入っていただいて、楽譜の他にこのライブイベントも盛り上がっていきましょう。でちょっとこれとは違う流れなんですけど、このガズレレ大学というものも始まっています。こちらはですね、 YouTube メンバーシッププログラムということで、毎月590円の活動費を頂戴して、毎週2回のライブ配信による講義です。いつもテーマ曲を決めてものすごい深掘りしています。で質問もし放題です、そのチャットでね。はい、こちらもかなり盛り上がってます。このパソコンでこのね、動画見てる方、ここにメンバーになるというボタンがあると思うんですけど、このメンバーになるというところに入っていただくと、そこに参加できるようになっております。そしてこのガズレレ大学はですね、すごい結構深いことをやっていきますんで、始めたばっかりの初心者の方はちょっとね、押し付けないかもしれないんで、ガズレレプログラムで16ビートぐらい練習してる、できるようになったらね、まあ、入ってくれるのがいいかなということをお勧めしております。ぜひぜひチェックの方よろしくお願いします。あとね、ラジオ配信をしてるんですよ、ガズって。毎朝7時半から、スタンド FM というアプリ内で、ガズラジと称して、ガズが毎朝毎朝歌といい話をしております。こちらどなたでもただでいつでもどこでも聞けるというものなんで、ぜひ皆さん、ガズラジ聞いてみてください。さあ、それでは楽譜の方を見ていきましょう。ガラスのメモリーズチューブでございます。
ですね。はい、これイントロ1、イントロ2ってことなんですけど、ここのところはね、なんかちょっとこうインパクトのあるデケデンデケデンデケデンってことで、ここ簡単バージョンは伸ばすとかね、ここ見てもらうと下に書いてあって Dm と E7 の決めってことで、これかっこいいバージョンではここね、ちょっとねカッティングの入ったちょっとね決めが入ります。これは何とも言えない難しさですけどね。かっこいいバージョン楽しみにしておいてください。で、こっからリズムが始まって、ギターソロでイントロが始まるんですけど、あのギターソロもね、あの雰囲気で口で言うのがかっこいいかなと思って言ってます。で、いつもの流れなんですけど、ここにくるっと囲って、下に囲ってるやつは、かっこいいバージョンではこのコードを弾いてねという。だからコード結構変わってますからね、今日は。上の段はガズレレが初心者さん用に簡単にアレンジしたバージョンになっておるんで。はい。まずはこの、簡単バージョンの方を初心者さんはやってみてください。下の段はかっこいいバージョンですからね。はい、そんなのをちょっと意識してもらって、今こうやって写しておくので一時停止してですね、皆さん、ノートなどに書き出してください。それか今紹介させてもらったガズクラブで、この今の僕が見せてるこれそのもののデータでね、デジタルデータでお手元にダウンロードしていただくのもめちゃくちゃ今日も有効だと思います。まずガズのノートの特徴はですね、この漢字の上に点があるじゃないですか、 V とか、これ昔見た青空とか、このね、この目印になってるんですよ、これリズムが分かるね。これでリズムが分かる。あとは歌詞カードに出てこないこの伸ばすマークですね。昔見た、これ歌詞カード見ると昔見た青空っていう風になってるだけですから、ね、それがかなり勉強になるというかね、あの弾き語りにとってはすごく分かりやすい表記になってると思います。まあ参考にしていただいて、お時間ある方は書いていってください。今一時停止です。下にくるっと囲ってある決めとかね、他のいっぱい入ってきて、これあとじっくりね、かっこいいバージョンで解説していきます。はい、まず A メロ1番でも、ここからもサビなんですよね。でここまずサビ1ですね。はい、恋して焦がれて、もうねいい響きなんですよ、このシンプルなメロディーなんだけど、こ心を打つメロディー、はいですね。なかなかこれで、ここら辺ね、かっこいいバージョンでは結構キメが入ってきてかっこいいんですけど、ちょっと奥が深いです。しっかり解説して、コードも変わっておりますね。でここまで来たら、このサビ1、ここまで来たらですね、見てください。イントロ2からサビ1って書いてあります。だからここまで来たらイントロ2に戻るんで、ここのイントロ2っていうのはここのギターソロですけどね、ここに行ったらもう一回サビにもう一回戻ります。はい、サビに戻ってきました。で2回目のサビが終わったらどうするかというと、今度はラストに行きますね。こういう構成になってます。でラストは、本当エンディングの最後のこのね、盛り上がりのサビなんですけど、ちょっとこの辺また盛り上がる感じでコードが変わってますんでね、これもご確認ください。はい、でここガラスのメモリーズで終わったよというのが、ガズレレアレンジとなっております。ちょっとこれを参考に、練習していきましょう。じゃあちょっと出てくるコードなんですけど、ちょっとこの赤く囲ってるやつはね、ちょっと今隠しておきましょう。これかっこいいバージョンで出てくるコードなんで、今やったシンプル簡単バージョンはここに映ってるコードです。今日ねちょっと書く場所になっちゃったんで、なくなっちゃったんで、あの名前だけですから言っていきます。 C と Am と F と Dm、D7、G7、E7、Em7、A7、これ今日9つ出てくるね。コードは9個もコード出てくるのかと思うかもしれないんですけど、これね、安心なやつ。これ、安心の入門コードです。これです。ガズレレ必須コードのグループなんで、まあ皆さん安心してください。このね、ガズレレ必須コードっていうのは一体何かというと、このちっちゃいクレード音楽始めようかなと思った方に、一番最初に覚えてもらいたい10個の入門コードのグループなんですよ。10個もあんのと思うかもしれないんですけど、あのね、入門コードなんで1個ずつ見たらそれぞれ超簡単。なんだけど、10個いっぺんにドンと覚えようと思うと頭ごちゃごちゃになるんで、そこで私が皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、ものすごいいい動画撮ってます。ここにその動画の解説するリンク貼っておくんで、ぜひ見てください。この動画はね、マジでいい動画になってます。楽しく覚えられるっていうのがポイントになってるんでね。ぜひ覚えて、今日9個出てくるからな、もう遅から早いからもう覚えちゃいましょう、10個ね。はい。じゃあそんなこと確認したの、かっこいいバージョンの解説に入っていきましょう。かっこいいバージョンの練習に、まあ、ちょっと入っていく前に、いつもこのタイミングで言いたいのはやっぱ歌なんですよね。この曲はやっぱ前田さんもすごい大切に歌っていきたいということだけあって、そのね、すごくこう、なんていうのかな、聴いていると本当に心地いい曲なんですけど、いざ歌ってみたらね、わかりますよ。この絶妙なね、言葉のタイミングと音程がちょっとやっぱ難しいんですよね。あのやっぱりね、あの前田さんの歌声は素晴らしすぎて、いつもこう聞き込んじゃうんですけど、自分で歌ってみるとね、この曲の奥深さがよくわかると思います、ね、やっぱ今一度しっかり聞き込むしかないと思うんですけどね。はい、そんな感じでかっこいいバージョン練習入っていきましょう。じゃあかっこいいバージョンはですね、まずコードが追加されております。ちょっと今日難しいこといっぱい出てきますよ。 A シャープ、まず A シャープ、これ押さえる場所は一応こことこことこことここ4箇所なんですけど、この A シャープはですね、ちょっと説明するの時間かかるんで、こういう動画があります。
A シャープのことをめちゃくちゃ深く掘り下げてる専門の動画があるんですよ。これ A シャープだけを解説してる。A シャープちょっと苦手で、これどうやって抑えるのかわかんないという方、これね、概要欄にね、リンク URL 貼っとくんで、A シャープの弾き方、ちょっとそこで見ておいてください。はい、次。B7 というコードです。B7 というコードも、じゃあちょっと、押さえる場所、こことこことここなんですけど、これはちょっとね、こうやって押さえる分には楽なんですけど、例えば、今日この曲だと A シャープから B7 なんてコード進行出てきて、A シャープから B7、なんか、こういう時にね、ここの指が一回ね、こう宙に浮く感じなんですよね。だからこのここを使って、こういう風にスライドさせて動かすとか、うまいことちょっとこう押さえてほしいけど、B7。この響きがちょっとね、この曲は欠かせないね、いい味を出すんで、ぜひちょっとトライしてみてください。慣れてる方は、さっきのね、A シャープのコード進行でも説明してるんですけど、制覇といってこうやってピッと2フレット全部押さえちゃって、3弦の3フレット、ここをこうやって立てても同じ B7 というコードなんです。これどっちでもいいんです。はい。慣れてる方はこれでもいいですからね。はい。これは人差し指2フレット押さえて、3弦の3フレットをこう立てる。はい。これも挑戦してみてください。あともう一個。これはまあ簡単かな。E7 サス4というコードです。入門コードの一個、E7 をこうやって押さえて、人差し指見て、E7 サス4から E7。こういう風に行ったり来たりします。E7 サス4から E7。こんな流れで使っていきます。この3つのコードをちょっと追加してやっていきましょう。で、今日はリズムなんですね。やっぱり、ね、チューブといえばこのファンキーで、グルービーな16ビート。しかも今回なんかね、ちょっと南米っぽい雰囲気のね、ラテンっぽいニュアンスもあったりしてね、もう、やっぱりすごい曲です。はい、今日出てくるリズムこちらです。はい、16ビートのちゃんとカッティングの合わせフレーズですね。これはですね、もうつい最近やったチューブのシーズンインザサンのリズムをそのまま横展開で応用できるというふうに思います。このね、16ビートのちゃんとカッティング、一応基本のそれぞれの基本のやり方はここにちょっとリンク貼っておきますわ。これはウクレレでできる、リズムのいろいろというガゼレのホームページの1枚なんですけど、そこでそれぞれ基本を学んだらですね、たまたまなんですけど、前回それこそチューブのチーズインザサーの時のリズム練習の、パターン1というのにも、まあ、このまま合致するだろうということでございまして、はい、この動画がアップロードされております。これは16ビートのチャットカッティングのすごくファンキーグルービーなかっちょいいリズムを徹底的に深掘りした動画になってまして、もうこれもつい先上がってる、アップロードされてる動画なんですけど、ここでマジで詳しく説明してますから。はい。この動画、ちょっとここにリンク貼っとくか、概要欄にもちろん貼っときますけどね。ちょっとこれ見てもらうのがいいかもしれない。ちょっとどんな感じかリズムひとまずやってみるとする、サビでやってみましょうか。恋してーってやってみると、こんな感じのリズムになります。ワン、ツー、恋してー、もう枯れてー、あなたに一途だったあの頃の二度は、こんな感じ。トンツクタカツタツタツタカツ。このね、このファンキーグルーヴ、これが腰に来る感じなんですけど、速度も結構速いですからね、手首柔らかく使って、まあやりたいところなんですけど、はい、さっきのところのこの16ビートのちょっとカッティングのファンキーグルーヴ特別解説動画、これを見て、なんとかものにしていただけたらなというふうに思います。この動画、これからちょっといっぱい出てくる可能性があるんで、この16ビートのちょっとカッティングのファンキーリズムっていうのはね、ガズレレでもすごく結構人気のあるリズムというか、まあ、テーマのしてもすごく多いんでね、これものにしとくといいと思うんですけど、一筋ではいかないね、高難度ではあるんですけど、手首柔らかく体全体でこう柔らかく弾くっていうのがポイントになると思います。その動画でちょっと確認してください。今日はそれ以外のこの曲ならではの決めみたいなところを紹介していこうと思うんですけど、これもね結構いっぱいあるんですよ。まずイントロからちょっとねやってみます。ワン、ツー、スリー、フォー、テケデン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 、こんな感じなんです。これはね、ムード出すのなかなか難しい。これね、E7 と Dm を使ったカッティングのフレーズなんですけど、ちょっと見ててください。ワン、ツー、スリー、フォーっていうことですね。これカッティング使わなくてもできるか。E7 で一回止めるでしょ。バッ、トゥン、トゥン、Dm、E7、すぐ Dm、デデって止まるわけですね。もう一回、せーの、E7。ダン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 ですね。このダンの時に Dm です。Dm-E7 でこう瞬時に変えるわけですね。こういう決めなんです。その間の空間のところで、デデデンデデデンデデ、このメロディーを口で言いたいんですけど、そのメロディーが難しいっていうね。ちょっともう一回やってみると、せーの、んで、あ、せーの、デゲデンデゲデンデゲデン、デゲデンデゲデンデゲデン、デゲデンデゲデンデゲデン、デゲデゲデゲデン。
みたいな感じですね。だんだん上がっていくんですよ。ちょっと微妙に音程が。はい。この辺はちょっとね、チューブの音源を聞いてちょっとやってみてください。で、その後なんですけど、ギターソロのフレーズのところでコードもどんどん変わってくるんでね。で、細かいキメみたいなのがいっぱい入ってます。ちょっとね、そこの感想のギターソロをやってみます。イントロのところ。せーの。タタタタみたいな、このような感じでキメが入ってくる、結構あります。これはチャッパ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 ーみたいな感じで、これは結構簡単になってます。で、その後は A メロ、A メロとかも全体的にもずっと16ビートのチャットカッティングの、あとファンキーフレーズパターン1ですね。気持ちがいい、この力抜いてね、ファンキーグループやってくださいね。でね、キメをどんどん説明しようと思うんですけど、まず1個目はね、A メロの、途中ですね。心に紡ぐ輝いた季節、つっただだつった。はい。今の輝いた季節の後のところなんですけど、輝いた季節、つっただだつった。最初に、チャをやって、チャッパッパッパッ。E7 さそうです。これ全部ダウンでいいと思う。チャッパッパッパッチャッパン。チャが2回入るね。チャッパッパッパッチャッパンって伸ばします。で、伸ばしているところで、今となりゃ、というふうに入っていく。ちょっともう一回、輝いた季節、今となりゃ。はい。これもね、全部ダウンピッキングでいけるんで、これも大丈夫だと思いますね。で、その次の、サビに行く前の A メロの一番最後のところが、ちょっと16ビートの決めになりますね。戻りたい、帰れないからやろうかな。戻りたい、帰れない、素直。でツタツタツタダンです。はい、ゆっくりいきますよ。まあ最初ツタツタツタダン、このニュアンス、ツタツタツタダン、テンポが速いからね。ゆっくりやるけど、カッティングも地味に入ってますからね。最初はジャパーツ、ここがカッティングアップでツタツタツタダン。はい、参考になりますでしょうか。チャが2回入ってます。チャカンチャカンチャカン、わかった。カはカッティング、チャはこのチャネ、はい。チャカンチャカン、はい。で、この後こうしてというふうに入っていきます。サビの途中でもですね、面白いフレーズというかが入ってます。二度とはほどけないのところへ行ってみようかな。こうして最初から行こう。壊れてあなたに地図だったあの頃、次ですね。二度とはほどけないのねじれた、今のほどけないのというのは決めで。Am7B7 ですね。はい、ドスタートドーンみたいな感じですね。ちょっと早いですけど、16ビートで Am7B7 で伸ばす、こんな感じ。 Am7D7 でチャカタカドーンですね。二度とばっかりやってみます。二度とはほどけないのねじれた、はい。ここかっこいいと思いますね。で、ここね、毎回ここ入ってくるんですね。今でも好きをキラキラがスローみたいな感じでございます。はい。あとはそれでこの後構成としてはイントロ2のギターソロのパートの感想をやって、で、サビを繰り返していくということで、これで本編の解説は一応終わりかなということなんですけど、なんでサビに行く前のツタンツタンツタン、この決めがちょっとやっぱり一番難しいかな。あとはね、結構比較的決めだけは簡単なんですけど、当然ながらコードがいろいろ A シャープとか B7 バンバン変わってますからね。そこをさっとこう押さえるのもちょっとトレーニングが必要かもしれません。で、テンポが思いのほかこれ早いんですよね、この曲って。で、そこでね、もうどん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 こうコード変わったり言葉が多かったりするんで、だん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 この脳みそのね、この許容量が足りなくなってくるみたいな感覚ちょっとあると思う。そこをまた楽しんでいただいてですね、こうまずはだからテンポゆっくりやって練習するのがすごくいいと思いますね。で、まあ何回も言うようですけど、基本的にはこの16ビートとカッティングのファンキービートがずっとこう継続されてるわけですけども、ドンパカチパカチパカチみたいな、あのファンキーリズムの中でこのキメを入れながら歌を気持ちよく歌っていくっていう、やっぱりこれかなり奥が深いことになるとは思うんですけれど、まあでもこれはもう今夏だから、もう本当になんか汗だくんだってこういう夢中になれるの曲にね、取り組むのもね、すごくいいことだと思いますんで、ぜひ皆さん夏にチューブを思いっきり歌ってやっていきましょう。
はい、でこの歌詞の内容もね、もう皆さん、まあ私が説明するまでもないですけど、この世界観というかね、チューブのやっぱり世界っていうのはやっぱり今の時期がもう一番最高ですから、その気分と一緒にやっぱ歌う音楽っていうのは感情表現ですからね、こういう難しい決めばっかりこう囚われずに、やっぱりその雰囲気とかムードも楽しみながら歌っていきましょう。さあそれではやっていきましょう。ガラスのメモリーズチューブ、ガズレレ流かっこいいバージョン、やってみる。ワン、ツー、スリー、フォー。デゲデンテケデンテケデン、デゲデンテケデンテケデン、デゲデンテケデンテケデン、気持ちがいい、気持ちがいいけど、この曲は簡単ではないですよね。まあでもだからね、ほんとじっくり汗だくになって、暑い夏にこの曲歌える、この豊かさを味わって演奏していきましょう。あ、さあ皆さん、お知らせです。冒頭にもお伝えしましたけど、はい、このイベントね、ガズレレが2年ぶりのイベントを置いてやるよということで、ライブハウスでのイベントは初ですからね、5カ所行くよということだったんですけど、ちょっと行ってきますと、8月18日仙台、9月の2日名古屋、9月の9日の吉祥寺、こちらはソールドアウトになりました。本当にありがとうございます。その次10月21日大阪梅田、11月2日横浜ということです。東京会場ちょっとソールドアウトになっちゃったんで、ぜひ他のところはまだ予約受け付けておりますので、ぜひぜひ皆さん会いましょう。めちゃくちゃ楽しい内容盛りだくさんでご用意してますからね、もうガズさんに会ったらいいことばっかりになりますから。はい、そういうわけでこのイベントのことの詳細、概要欄にリンク貼っておきますんで、よろしくお願いします。この本、ガズの新しい本が、この紫色の本が、2022年の7月13日発売予定でございます。ただいま大絶賛でご予約を受付中、ご予約していただいている皆様ありがとうございます。まだの方、ぜひご予約をね、お願いできればと思います。そうするとすぐね、発売と同時に皆様のお手元に届くということですし、ぜひよろしくお願いします。あと皆さん、これ入ってますか、ガズレシピというアプリがあるんですよ。ガズレレのガズレレではですね、アプリもあるんですよ。楽譜が見れるようになってます。ぜひ皆さん、まずスマホとかタブレットにこのアプリを入れるのは無料ですからね、入れてください。で、無料で見れる動画もあるんですけど、この中でもう何ブロックもガズが取り上げてる曲の楽譜がそのスマホとかタブレットで見れるんですよ。自動スクロール機能とか、メトロノーム機能とかもついてる、めちゃくちゃ便利なアプリがあるんですね。で、これはこの度新しい曲、また40曲追加されて、かなりの曲数になってます。ちなみにガズレシピで載せている楽譜っていうのは、リットミュージックさんの簡単版だけじゃなくて、
簡単版とかっこいいバージョンが両方載ってる。またね、オリジナルのデザインされた、見やすい楽譜になってますので、とにかくまずアプリをダウンロードしてもらって、もし気に入ったらその曲、1曲からでもブロックでも買えるようになってます。そしてですね、なんとこのガズレシピの楽譜の本当の本のバージョンも今、発売しております。こっちもめちゃくちゃ大好評でございます。Amazon でご購入いただけるんで、ぜひともちょっと Amazon でガズレシピとちょっと検索してみてください。あとですね、期間限定で発売しているウクレレはもちろんのことですね、ここにいつも挟まっているガズ両親手作りの水引きだったり、キャップだったり、ストラップだったり、T シャツだったり、いろんなグッズとかもあります。まずこのガズレレ.com、このホームページを見てくださると、いろんなものがね、載ってますので、ぜひ見ていただきたいのと、あと、最近ガズがもう一個始めてる、ピアノのレッスン動画、どんな方でもあっという間にすぐに弾けちゃう、ガズピアノという YouTube チャンネルも、こちらも結構盛り上がってて、かなり面白いことになってます。これね、ウクレレ始めている方にめちゃくちゃおすすめです。鍵盤楽器が夢のように簡単に、まさに皆さんがウクレレで簡単に音楽をされたように今度は鍵盤でもできるようになってます。こっちもぜひご注目ください。それでは皆さん楽しく音楽やっていきましょう。ガズレレガズピアノ両方であっちからこっちから音楽を楽しんでいこう。皆さんバイバイ、ごきげんよう。